こんにちは。チベットディスウィークではチベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法は再建工事に向け、ラダックの総インド仏教センターを祝福されました。主席大臣はインド中部での公式訪問を継続中です。中央チベット政権は次期ダライラマ選定に関する中国の主張を否定しました。中央チベット政権はインド民族奉仕団の元代表の死去に哀悼の意を捧げました。チベット博物館はラダックでの慈悲の都市巡回展を終了しました。慈悲の都市記念行事の動向に関する週間レポートが発表されました。先週日曜日、ダライラマ法はラダックの例にある古い長官寺の再建工事に向けた漱石を収められました。雨と洪水による仏道の劣化が再建の理由であると述べられた後、法はこれは逆境の中の幸運な出来事かもしれないと述べ、中国によるチベット占領後、チベット人が仏教の発祥地であり自由意志が尊重される国、インドへの亡命を余儀なくされた経緯について語られました。강생이 전화야, 다 미경원 군지 림진도스 쇼체. 이네다 양내 미도데 에네 고시 갱의 중체. 엔 터두디 갱의 초를 샤니. 엔 드네소 라원을 와솔레. 에네 자가 응 산제기치 미 토마 타스 애니 견주 총리를 써봐도 저기 간다음에 담배 차고 자체 주세 다 내대 애니 레벨이 게 산지게 담배 샴디 어다 가다 내다 미시 로자다 지 숨주서라지 대야 디지는 내 담배 샴디 후다보다 좋고리 대리박스 낼때是他人我嘛细节，到他人啥不是啊？这样子，到想要给确实都是一不人，到他动不这边哈来的，的看见嘛，他不是打我打，不是打的，并不是给什么人，他亲戚的，呢，陈义雄、蔡美雄、吴美雄。된지 치니 치스 다 인저버스는 다시 쳤어 된지 지어야기 내말람 얘기 에네 저요 투시 その後、法はラダック総員協会の要請を受け、チョクラムサルにあるラダック総員協会仏教センターを訪問されました。そこで法は仏教哲学を学ぶことの重要性についてさらに説かれました。法は大祈願祭において二層たちの弁証法的な討論への参加を新たな展開として強調され、僧侶や二層、そして在家信者に哲学を学ぶことを勧められました。中央チベット政権のペマチン主席大臣は中央インドでの公式日程を遂行しており、今週はオリサ、ムンパとバラナシのチベット人コミュニティを訪問しました。今回の訪問には中央チベット政権内務省のパンデントゥンジョブ事務局長が同行しました。今週主席大臣はチベット女性協会の第15回総会に出席し、進行中のコンパクトコミュニティ再建プロジェクトの視察と落成式を行いました。また、総員や家庭、地域協同組合センター、学校、高齢者施設、小規医療センターなどを視察しました。主席大臣は今夜遅くにナニタルへ向けて出発する予定です。中央チベット政権のペマチン主席大臣と天津列車報道官は、中国がダライラマ法の転生問題に対して主張している権利を強く否定しました。この主張というのは今週火曜日北京で行われた対外活動を担う機関である中国国務院新聞弁護室の記者会見でいわゆるチベット自治区の主席によって述べられたものと報じられているものです。その主張というのはチベット自治区主席は中華人民共和国こそがダライラマ法の転生に対して最終的な正当性を持っており、法自身が決めることはかつてなかったと述べているというのです。
天神列車報道官はこの発言を明確な協議だと非難し、法の転戦の決定権は法ご自身のみ有するものであると改めて強調しました。Based on the history, based on the Tibetan Buddhist traditions, the final say and the final authority on the reincarnation of His Holiness lies on His Holiness the Dalai Lama, and His Holiness has many times has reiterated that His Holiness has the authority on this deciding upon the reincarnation of His Holiness Dalai Lama. Nobody else. That includes the Chinese government. また、ペンバチン主席大臣は講演の中で、無神論国家である中国がこの問題に対して権利を主張するのはあくまで政治的利益のためだと強調し、ダレイラマ法がご自身の転生者に関する決定権を持つべき理由について3つの点を挙げました。텐데 용어 말에 신이 이군들은 가를 염생 가르스나 라왕 매봐 소야 때리다 하고서 밀듯이 잡고 주나 어두신 듯이 잡고 거래 이바디 게나 슝 가르좀 servum 쪽고 열으시게 직동 등격 구주 고숨 응원나 겨와 군생 게 중심버다스 직동 등격 구주 고숨 응원나 겨와 군생 게 중심버 되게 정말 여름 좀 말해배니 아니 숨바디 게나 슝 가르라고 할스나 아니 양식 문진디 탐맥이 아니 지금 뭐지 쉬어야 되잖아 흉을 위해서네 지라고 열와 지zan디잖아 흉 쉬를 싸워지네 캠멜랭인 지기 아니 간데시네 갱케도 그래셔야 돼 근데 응가 가능한 거 알으나 계시 있잖아기 오늘 전에 양시 제주 지엘이야 단 낭슈를 도나요는 양시 제주 지엘 도나요는 낭슈 따고 그랬어 그래서 낭슈 따 개왕같이 켈렌 샤워로마도 개왕같이 켈렌 마집에 양시 아니 제주 시에다 양식 의지 시에다 들으장하디 용해 바로 요말마 中チベット政権はナグプルで96歳で成功した RSS として知られるインドの民族奉仕団の元代表であり、チベットの揺るぎない支援者であったバンダニーヤ・パルミラ・タイマデシーの訃報に哀悼の意を表しました。仏教の伝統に従いトマヤリ大臣は、中チベット政権を代表してパルミラ大使に対し、ダライラマ法の家事と祈りを捧げました。中チベット政権のチベット博物館は7月19日から8月2日までラダック地方でダレイラマ法の伝記と題した第2回巡回展を開催しました。この展示会は法の生い立ちと責務、インド及び世界の指導者との会見、受賞歴と栄誉、カラチャクラの重要、4つの主要な制約、そして法の著書または強調した書籍に分けられ、法の反省と功績を称えています。巡回展は7月19日から25日までザンスカル地方で始まり、7月26日から8月2日まで例に移動し、4カ所で開催されました。中央チベット政権の指導部は7月26日に例の最初の会場を訪問し、チェコ共和国のペトロ・パベル大統領とその代表団が来場しました。チベット博物館ではダレイラマ法に関する2つの映画と、法の転生を特定する過程を描いたアニメーション、宝石を探してが上映されました。この展示会には幅広い年代や様々な背景を持つ人々が訪れました。今週、ダレイラマ法の人生と功績を称える慈悲の年を記念して、ブリュッセルのチベット事務所は、ベルギー郵便局発行の記念切手シリーズを発表しました。これらの切手は、慈悲の年期間中、あらゆる公文書及び一般郵便に使用されます。ブリュッセルチベット事務所のリンジンゲンカン代表は、日常の郵便にこれらの切手を取り入れることで、慈悲のメッセージを広める取り組みであると述べました。ジュネーブチベット事務所は管轄区域内のすべてのチェコ大使館にダレイラマ法とバスラフ・ハーベル元チェコ大統領との友情を収めた書籍を配布しています。キャンベラチベット事務所とオーストラリアチベット協議会は首都キャンベラでオーストラリア超党派チベット議員連盟をはじめとする要人のための晩餐会を共催しました。この夕食会にはオーストラリア下院副議長のシャロン・クレドン氏が主賓として出席し、ダレイラマ法の意見を懐かしく振り返り、法の非暴力と世界平和への取り組みに賛辞を捧げました。その他国会議員や外交官、元上院議員、そしてキャンベラチベット事務所の元代表らも出席しました。ネパールではナムギャル高等学校が学年対抗の文化コンテストで法を称えました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。